2026年4月23日木曜日、現在日本は午前11時を過ぎたところです。今日の午前中に期限の迫っていた停戦を無期限に延長するとトランプ大統領が発表しました。ホルムズ海峡も一旦封鎖が解除されましたが、また封鎖されたりと先行きが不透明な湾岸情勢です。エネルギー供給はこの先どうなっていくんでしょうか。大場さん、まずは石油に関しまして、状況を解説いただけますでしょうか。はい。前回出演したのはちょっと前かなと思うんですけども、原油価格に関しては、最初の停戦合意があった4月の7日ですかね。その後ですね、その期待先行でかなり大きく、下落しまして、110ドルぐらいから、一番安い時ではもう90ドルぐらいまで、下落しました。で、結果的には、その、ホルムズ海峡は、トランプ大統領は完全開放と言ってたんですけども、実際には、そこまでの流通の回復っていうのが、なくてですね、やや増えてはいるんですけれども、一進一退という形で、実際には流通は回復してないというのが現状です。で、もう一つですね、4月の19日というのが、これがイランの原油が積まれたタンカーが、マレーシア沖に、3月末の段階で72隻ぐらい、大量に溜まってたんですけども、それをアメリカが制裁の解除をして、4月の19日まで、好きなように買ってもいいよという、そういう制裁解除があったんですけども、その制裁解除が終了するタイミングが4月19日でした。で、その3月末から、そうですね、だいたい半分ぐらいは、そこから取り崩して、ほとんどは中国が買っていったんですけども、でも結果的にその、中国が洋上在庫から取り崩したことによって、グローバルな原油マーケットは、それだけ分、需要が抑制できてるわけですから、それでだいぶ助かってたんですけども、ベッセント財務長官がもう19日以降は、また再び制裁を開始するという方針で、やってましたので、19日以降はそれが触れなくなったんですね。で、またそこをタイミングで、原油価格がまた戻してきて、今100ドルぐらいまで上昇してきたという形です。で、小沢さんご指摘のように、そのまた停戦もですね、無期限延長ということで、この情勢もなかなか先が読みづらくなってきたということもあって、原油も停戦合意が始まってから、短い時間で、供給が元に戻るのかもしれないという期待はあったんですけども、そんな簡単にはいかないという情勢になっております。で、ただですね、私の見方としては、トランプ大統領が、ホルムズ海峡を、逆封鎖したという言い方がされてますけども、イランの革命防衛隊の封鎖ではなくて、米国自体がですね、イランの石油を積んだ船を、外に出さないというような動きを見せていて、一部は通っているみたいですけども、大半のイランの船は、米国の影響で、輸出を阻止されているという状況になっています。で、この状況を、そのアメリカがホルムズ海峡を封鎖するとは何事だっていうことで、ヨーロッパなんかは結構怒ってるんですけども、もう元々止まっているものですから、そんな簡単に戻るものでもないので、私はこの停戦合意の交渉をいかに早く終結させるかということが、世界の国々にとっては重要なことかなと思いますので、アメリカ側の勝利を、日本としては、もし願うのだとすればですね、ホルムズ海峡っていうイランの、最後の交渉カードを、米国がむしろ奪い取ってしまうというのは、交渉を有利に進める上では必要なことだったんじゃないかなという意味で、その交渉戦術的にはむしろ賢い方法だったと言えるのではないかなと思います。で、先ほどの19日に、制裁が再び
始まった洋上在庫の消化というのが、実は、ここ2、3週間のイランにとっての貴重な財源で、これでもう何億ドルもの収益を上げてたんですけども、この洋上在庫の取り崩しができなくなって、しかも、イランの船が、ホルムズ海峡から出られなくなるとですね、もういよいよイランの収入源が、まあ、もう大半が断たれることになりますので、ここからがですね、本当の、我慢比べというか、兵糧攻めに、入ったフェーズというのが、ここ、3日間ぐらいの状況。それまでは逆にですね、イランは収入がある状態で交渉してましたから、え今は世界とイランの我慢比べのフェーズに入ったかなというふうに言えると思います。はい。我慢比べでどっちが勝つかで、もしかすると、パッと価格が戻るのかもわからないと、可能性はあるということですね。そうですね。決着すればですね、そうですね。流通がいつかは戻ることになると思いますので、そうなると、流通上は安心できる時代に近づくかなというふうに思います。はい。それでは、天然ガスに関しまして状況をご説明いただいてよろしいでしょはい。このチャンネルでも何度か、石油の問題に加えて LNG の問題が重要だという話をしてきたんですけれども、結果的にですね、蓋を開けてみると、私も散々 LNG はリスクが高いと言ってきたんですけれども、東アジアの各国でもう LNG の輸入自体をもう諦めてしまった国がかなりありまして、それで消費量がもう激減しているんですね。で、そういったこともあってですね、3月の一時期には、少しスポットの LNG 価格が上がった局面があったんですが、むしろ今ですね、だいぶ下落しまして、なんならなんか買えそうだからといって、購入を増やし始めている国もあるぐらいで、各国 LNG の在庫少ないと言われてたんですけども、使ってない国もある一方で、消費を続けている国は、むしろ在庫を増やしたりとかしていますね。したがって、使えてる国と使えてない国の、命運が分かれたとも言えますが、需給バランスというかですね、結果的な、マーケットとしては、やや落ち着いているという状況になっています。したがって、日本のリスクっていうのは、値段、調達ができないっていうことじゃなくて、値段が上がると、国内の電力事業者に、直撃するという話を、このチャンネルでもさせていただいたんですけども、今のところはですね、いくつかの国が LNG の消費を諦めた結果ですね、日本の影響というのは、結果的にはほとんど今のところない状態で落ち着いているということです。で、したがって、今我々が経験していることっていうのは、これ石油も含めてなんですけれども、なんかホルムズ海峡が封鎖されていて、で、それがこう長期化すると、もうなんか値段がもう上がる以外道がないってこう思っちゃうと思うんですよね。ええ思っちゃうと思うんですけど、なんか、あの、ここまでですね、もうグローバルな供給の2割が急激に停止するという事態になると、値段が上がるよりもですね、消費量が削減されるスピードの方が速いんですよ。値段が上がるっていうのは、あとちょっと欲しいっていう人が、より高い値段を示して、買う人がいるから値段が高くなるええんですけども、はい。もう弾が来ないと分かったらですね、もうええ設備を止めちゃうんですよ。したがって、値段は、去年よりは今やや高いは高いんですけれども、空前の石油危機、LNG 危機ではある一方で、値段はそれほどまで大きく上がってないというのはですね、これは通常の経済メカニズムでは、とは違う今、フェーズになっていて、供給があまりにも大きく止まったがゆえに、消費の方が停止してしまって、値段がむしろ上がらないということが起きています。はい。したがって、メディアでもですね、ホルムズ海危機が泥沼化して、長期化すると、石油は
LNG の値段が上がって、インフレになって大変だと皆さんおっしゃるんですけども、今観測できている限りでは、あの、少なくとも日本とかアメリカといった国においては、そういう現象っていうのは観測できてなくてですね、一部のその購買力が弱い国が消費を諦めることによって、買える国は今まで通りに近い、まあ、経済活動が続いていて、長引いてもですね、むしろ値段があまり上がらないと。なんなら、その、買えなくなった国がバタバタ出てきたことによって、まあ、サプライチェーンのこともあるんですけども、まあ、グローバルな意味では景気の後退フェーズに、まあ、入ってる。で、ただし、先進国とか、今まで通り使えている国にとっては、なんか見た目上はあまり痛みのない状態という形で、かなりこう、まあ、勝ち組と負け組という表現はまあ良くないかもしれないですけど、それがこう、明暗が大きく分かれていて、いるような形で、とにかくこう、止まったから値段が上がるっていう短絡的なですね、ことが起きているわけではないっていうのが、まあ、今回、前例のない事件が起きた結果、まあ、明らかになったことかなというふうに思います。はい。驚くべき展開というふうに感じております。ところでですね、今日本ではですね、ナフサの不足がですね、懸念されていますけども、こちらに関しても何かコメントありますでしょうか？はい。最近のこの石油の問題ですと、大体こう国内のナフサ問題というのが、すごい今、まある種の政治問題になっています。で、まあ、これきっかけは、まあ、某キー局というか、まあ、かってるんですけど、TBS の報道特集という番組で、まあ、ある専門家が、ナフサが5月だったの ?5 月だったかに供給が止まってしまって、日本が積むという発言をされてですね、まあ、それは結構きっかけになって、いろいろこう、買い占め行動とか、いうのが起きたようで、塗料とか建材とか、そういった非常に事業者数の多い領域で、政府の目詰まりという言い方をしますけども、まあ、入手が困難で事業者が出てきて、一部の部材の供給が止まったりとか、あと、まあ、TOTO のユニットバスとかも話題になりましたけども、まあ、そういった問題が起きています。で、その TBS やそこの出演された専門家の方は、これはまあ、事実だということで、今もこう継続して同じような情報を出していって、まあ、そこにこう、野党がですね、便乗して、まあ、政府は何やってるんだという形でですね、まあ、ナフサが足りないのは政府のせいだというロジックで、まあ、政府を責め立てて、それに対して、乗っかる野党とメディアというような形になってるんですけども、まあ、煽れば煽るほど、こう末端のサプライチェーンで買い占め行動が起きてしまうので、これ逆効果になっていると思います。で、政府は、まあ、ナフサの供給自体は確保されているというふうに説明していてですね。まあ、あるけど、一部の人が買い占めたりとか、あと盗難も今起きてるみたいなんですけど、そういうちょっとコントロールできない領域で流通が滞ってしまっているという状況がまだ一部で残っているというのが国内の問題になっています。ところがですね、実際は、国内のナフサの供給っていうのは、まあ、ある種大した問題ではなくてですね、もっと大きいことが起きています。で、日本では、日本の石油とか LNG が足りるか足りないかってことばっかり、こう、皆さん注目されちゃってるんですけども、実際にはですね、日本の石油化学工業っていうのは、どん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 、まあ、いわゆる高付加価値製品以外は海外に事業移転してまして、多くの商品が東南アジアとか、まあ、中国にも進出してますけども、海外から製品として輸入しているんですね。したがって、石油の輸入が安泰でもですね、今まで国内で作ってたものを海外で作ってますから、その、東南アジアの国々で作った石油で作ったプラスチックの製品とか、そのプラスチックの製品として輸入しているので、統計上は石油じゃないんですよね。なので石油の輸入が安泰になっても、日本の、生活上のサプライチェーンとか産業上のサプライチェーンという意味では、
東南アジアの国々が石油が足りなくなっちゃうと、そこの国々での生産活動に影響して、そこからで作られたものを利用している日本も、またですね、間接的に大きな影響を受けるということが、これから起き始めています。で、日本は備蓄がたくさんあったので、なんか何事も起きてないような感じになってますけども、例えば、フィリピンはエネルギー緊急事態宣言出してますけど、フィリピンはほとんど備蓄がないんですよね。で、もうあとそうですね、あと1週間とか2週間ぐらいすると、国内の在庫を尽きてしまってですね、で、そこで作られた石油製品とかに依存している、事業者とか、製品とかっていうのは、止まってしまうということになります。他にもフィリピンだけじゃなくて、ベトナムとかですね、あと、マレーシアなんかも結構リスクがあるんですけども、そういった国々では、例えば、使い捨ての医療用の手袋とか、あとは透析用のカテーテルとか、あとは点滴用のバッグとか、あと注射器とか、医療用で使い捨てで使っているものっていうのは大体東南アジアで作られていて輸入してるんですけども、それが止まってしまうと、いかに日本に石油が入ってきてもですね、あの、日本では作ってませんので、そういった安いものは。日本の石油を確保しても、そういう石油製品を海外に依然しているがゆえに、そこを助けてあげないと、日本の今は医療機関の話しましたけども、それ以外にも、そういう建築部材もそうですし、自動車の内装品とか、あらゆる部分に石油製品が使われていて、石油としてじゃなくて、その製品として、部品として輸入してますので、東南アジアの石油サプライチェーンを助けてあげないと、日本のそういった、経済活動、社会活動や、産業にも大きな影響が起き得そうだということで、これも非常に複雑な問題なんですけども、今、我慢比べと前半で申し上げた話っていうのは、もう特に東アジア、日本以外の東アジアの石油供給が本当に止まってしまったときに、そのアジアの国々自体の問題でもあるし、その先には日本ももしできない影響があるよという、そんな我慢比べのフェーズに入っているということです。はい。そういうふうに伺うと、東南アジアのむしろナフサの危機が、日本のプラスチック製品供給の危機につながるということで非常に深刻だというふうに感じるんですけど、一方、もしですね、日本におけるナフサの高騰が、あくまでその買い占めによる、ある種市場のヒステリー状態によって引き起こされているとすれば、それは、だんだんと解決していくものというふうに考えてよろしいんでしょうかね。そうですね。上流は確保されているので、あうん。の、過剰に供給するっていうのがちょっと変な話ですし、なんなら日本が、ナフサの調達を今まで通り知ってるがゆえに、東南アジアが足りてないっていうことうん。も起きてるわけですから、ええ。自分のことばっかり考えてるせいで、ちょっとしっぺ返しを食らいそうな、そんな側面かなと思いますね。それは国内の政治問題になっているがゆえにですね、あの、日本がやってることが、非常になんかわがままな状況にあるということに、誰も気づけないというか、そんな、悲しい状態になっていますね。ええ。それに、日本が気づいてですね、で、日本が、東南アジアの首を絞めるのを、やめて、結果的に自分の首を絞めるのをやめるということをちょっと、まずは祈るという感じでしょうかね。そうですね。はい、そんな感じです。はい。あまりにも報道もですし、様々なエネルギーに関する議論が内向きすぎてですね、ええ。なんかちょっと情けないなと思う次第です。はい。高井先生のお話を聞くと、どうも報道関係の方もご覧になってくださっているという話ですので、あるいは、この考え方が広まっていくかもしれませんね。あ、そうですね。それを願うばかりです。はい。はい。ええ。じゃあ今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。